はい、どうもこんにちは、ぷんぷんです。今回はタムケンチソラカを久しぶりに使ってみました。はい、まあランクマッチを潜っていてタムソラがね結構出会っていたっていうところもあったので、まあ使ってやろうかなというところです。はい、まあ面白いカードとしては今ピンでね運搬員入れているところが面白いのかなというところです。これね結構いいところがあって、まあ湧いてタムソラの場合だとブロックしてこないってことがあるんですよね。なので追撃が入りやすい。またその際にこいつ追撃入ると自分の味方と自分のネクサスにね3回復することもあるので、ここのね星の泉の特殊勝利条件もすぐに稼ぐこともできるのかなというところでシナジーが合ってる。また奮起もしてくれるのでね、ここら辺がシナジーが合ってるのかなというところで、まあ採用してる。まあピンですけどね、入れているというところですかね。はい。まあデッキの内容は概要欄に書いてありますが、行っていきたいと思います。脅迫に星飼いさん、ひねくれもんさん、ボクサーさん、星の泉さん、静寂さん、占いガモさん、導いてさん、羽衣さん、空香さん、タムゲンシさん、バスヨンに、山森に、守りさん、運搬1というふうな感じになっています。デッキの使い方などは試合見ていただければわかると思うので、それではどうぞ。はい、マッチングいたしました。お相手はフィズフェイトという風な感じですね。いいねこれ、ハイパイとしてこれでいきましょう。オッケーオッケーオッケー、悪くねえわ。おー、いいじゃん、マジでマジでいい。ナイスナイスナイス。で占いガマが、まあはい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 。でフィズ俺に任せなと、はいはいはい、いけるぜいけるぜ。オッケーオッケー、はい。まあここタコ殴り出しましょう。次な、うん、タコ殴り出してあいつ取っていこうな。オッケーオッケー、それ取ります。あいつは、はい、行きましょう。や、立ち上がると、はいはい。で引っ張りハンティングしちゃっていいかなと思いますね。行きましょう、これで OK。 はい、 OKOK、 フィズ取れる。まあフィズ取れたからなんだって話かもしれないけどね、ここわからないけど、まあただ取れたことにはでかいと。でバリスティックボット、人間性は必要だけどな、うん、人間性は絶対必要だからな。で星がいい、まあここ空か出しましょう。でフィズ来る、まあ空か行きましょうか。はい、空か行きましょう。うん。でイグニッション。オッケーパスと、はい。でパスと、はい。でパスしましょう。オッケーはい。ただフィズがね取れなくなっちゃうかもしれないんだよな。でジャギド、獲物がたくさんいるなと、はい、解除と。で星の泉、まあタムケン行きましょう。ここはタムケン行ってですね。誰にでも良きところがあるはずです。はい、でしっかり食べていこう。ただこの21のフィズがねバカでかくなっていったらちょっと大変なことになっちゃうんだけど、遊びたいならいつでも呼ぶぜと。はいはい、オッケーオッケー。サーペンタインの青だ。まあパスしましょうか。オッケーパスしましょう、はい。うん、で次しっかり食べてって、でいいっすね、はい。はい、食べていきましょう。あいつはな、意思あるところに。で山守り、ナイス。山守りマジででかい。ここの山守りマジででかい。しっかりとお相手のまあイルーシブの打点とかを吸収できればいいですし、下ならしで食べてって、そうですね、これでいきましょう。オッケーオッケーオッケー。ビームとかちょっと入ってたら嫌なんですけどね。でイグニッション、はいはい、特にパスとショータイムだと。はい、まあしとこいつで食べましょう、パックンチョと。オッケーオッケー。まあ先フェイト食べな、先フェイト食べしていく。オッケーオッケー、はい、ペロンチョと行ってきましょう。オッケーオッケー、俺も混ぜてと、はいはい。じゃあここはパスでいいっすね、パスしましょう、はい。で泉出しちゃっていいかなと思います。まあビームとかちょっと持ってたら嫌なんだけどな。ここパスしちゃっていいね、パスしましょう、はい。でドローか、それだったら怖くないね。ドロー打ってくるようであればここは山守り出しましょう、はい。これでいいわ。待ってな、今道を開けて、はい、これでいいと思います。ね、でパスと、オッケーオッケー。で回復する、はい、パコンと言ってもらう、うっと、はいはい、解除と。で静寂、まあここはじゃあ普通に泉出しましょう。泉出します、はい。うん、でイグニッション、はいはいはい、オッケーパス。
静かになるまで打ち続ける。でパスしちゃっていいかなと思います。パスしましょう。はい、オッケーオッケーオッケー。特に動く必要ないので、ここは、はい、食べる必要もないですし、でザップ、俺にも手伝わせて。いいよ、フィズーと。はいはい、はい、パスしましょう。オッケー、はい、特に動く必要ないのでパスしちゃっていいです。でおもちゃ箱で燃やす。マインドメルドとか入ってたな今。マインドメルド入ってた。ちょ食べるか、ここ食べよう。オッケーオッケー、食べれる。で一応ミスティック飛んできたら歯衣があるのでかわすことできるので問題はないかなと思いますが、でクラゲウを、まあ、これでいきましょう。はい、これでいいですね。いきましょう。はい、オッケーオッケーオッケー。で反復拡張、絶好調が来る。はいはい、オッケーオッケー。まあパスしましょう。でクラゲウを、はいはい、オッケーオッケー。うん、安全装置解除。で下鳴らし入る。意思あるところに食堂。でバスティオン、うん、でおもちゃ箱を打つ打つ。俺も混ぜてと。はい、よこしなと。はい、来ますが、どこにも逃げられんぞ。これでバフかけましょう。うん、これでいいです。まあ、こいつさえ守ってしまえば特に死なないので、で最悪静寂でここ取ってしまうっていうのもあったんですけど、一応静寂もあるので大丈夫かなと思うんだけどな。 OKOK、 じゃあここパスしましょう。はい、せいぜい頑張りな。でパスでいいかな、ここはパスしましょう。はい、特に動くことないかなと思うので、まあ食べてしまってでもいいけどね。でバリスポットを、で普通にこっち食べましょう。星を見ながら、ね、こっちでいいです。オッケーオッケー、食べましょう。はい、食べていく。入りたまえ。はい、入っていく。でペロンチョいってもらって、でレベルアップ。偉大の偉大さに皆おごれよ。オッケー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 。でフェイト消える。はいはいはい、オッケーオッケー。であとはこいつを守っていけば勝てると思うので、しっかりと守っていきましょう。うん、まあ星貝出しちゃってもいいと思いますけどね。ここは特に動きが見えてないので、でミスティックショット、オッケー。はい、まあここはじゃあ羽衣で生きながら、でタコ殴りボクサー、じゃあここ星貝出しましょう。はい、星たちは元気ですか。うん、でパスと。で先回復していって、オッケーオッケー。でレベルアップ、オッケーオッケーオッケー。でここノータイムでアタックしましょう。はい、で静寂引ける。で43いく。オッケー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 。で星の泉、まあここはねこれでいきましょう。はい、静まりなさいと。これでオッケーですね。オッケー、はい、でバスティオン引ける。オッケーオッケー。であとはここで待ってればほとんど勝ちと。無駄だと。はいはい、オッケーオッケーオッケー。うん、でイグニッション、うん、わからん、まだわからんってか、ちょっとわからんな、ちょっとわからんな。ショータイムだと。ちょっと待って、わからんなマジで。まあ占いガマガマで打ってしまって、はい、ここで待って待って、ないよね、なければ勝てんだけど、ないよね。クラゲウを4マナのアフターショックあるか、アフターショック力あったらやばいけど。装備完了、アフターショック力ある、ない。 OK、 GG、 イエス。
はい、マッチングいたしました。お相手はフィオラシェンという風な感じですね。まあ、ここはそうだな、ソラカ持っててもいいかなと思います。ソラカ持ちながら行きましょうか。まあ、持っとこうか。うん、持っといていいわ。あ、いいね。あ、悪くないわ。オーケーオーケー。タムケン引けて、ソラカもいて、ひねくれ者もいると。あ、悪くないわ。オーケーオーケーオーケー。まあ、ここ1ターン目からひねくれ者出すかっていう話なんですけど、正直出さなくていいかなと思ってます。うん、正直出さないでいいわ。オッケーオッケー。んで、そうだね。静寂。オッケーオッケー。まあ、パスしましょう。で、お相手。あ、これ出てくるなら出しましょう。はい。まあ、ユニット1ターン目から出てくるなら自分も出しましょうっていう風な感じなので、ここは、それです。で、普通に、2-2でぶち当たりに行きましょう。はい。カサカサカサと。オッケーオッケー。で、世話人。ともにと。はい、ここはパスと。はい。んで、何が来るか。リバーシェイパー。じゃあソラカでいいね。ソラカ行きましょう。まあ、お相手どうするか。でパスと。はい。まあ、ここはこれでいきましょう。タコ殴り出す必要もないですし、これでいいですね。はい。オッケーオッケー。でタムケンいきましょう。はい。誰にでも良きところがある。これで悪くない。 OK、 パス。で食べていきましょう。あいつらはな、全員全員食べていきましょう。 OK、 OK、 OK。 助けたまえと。はい、 OK、 OK。 静寂でいなしましょうか。はい、静寂打ちましょう。これでいいっすね。これでいきましょう。 OK、 はい。うん、悪くない。 OK、 OK、 OK。で、あとは星飼い出しましょう。ちょっとリポストが怖いっていうのはあるんですけど、星飼い行きましょう。星たちは元気ですか？うん。4マナのライン割ってくれれば、下鳴らし行こうかなと思ってますけど、4マナのラインが割らないようであれば、ちょっと待ちかな。そこだけが怖い。まあ、ここじゃあ行きましょう。ボクサー。はい。まあ、じゃあここパスしちゃっていいかな。パスしましょう。OK、はい。うん。特に動く必要ないので。で2枚目ソラカいるので、ここはそこまで怖くなくて、燃やしやろうがよと。はい、 OK しましょう。これで、はい。まあ、お相手がここでリポスト使ってくれるなら逆にうまくて、そうですね、リポスト待ちかな。 OKOK、 特に使わない。でフィオラ、じゃあここ普通にパスしていいですね。はい。で下流し入る。で羽衣、オッケー。羽衣引けたから、こっからはちょっと動けそうですね。アンガルドと。はいはい、オッケーオッケー。まあ、ここはじゃあこいつでブロックしまってもいいかなと思います。こいつでブロックして、はい。で脅迫いける。これでいいっすね。OK、はい。で、パスしましょう。はい。まあ、本当は食べたいっていうのはあるんですけど、まあ、ここ食べてもいいか。食べましょうか。下鳴らし打っちゃっていいっすね。打ちましょう。で、リポスト取ってくんなら、羽衣でいなしちゃえばいいから、いっすりや。食べんのこっちからでいいかな。OK。一応、はい、リポストあったとしても、拒絶、オッケー、拒絶か、オッケー、まあ、パスしましょう。はい。で、じゃあ普通に山守り出しましょうか。山守り出しましょう。これいいですね。はい。待ってな、今道を開けてやる。で、パスしましょう。守ってやるよ。はい、守っていただきましょう。で、ここ山守り下鳴らしで先食べましょう。そして下鳴らしで食べましょう。これでオッケー。はい。一応ここ回答あるので、でリポスト受けて、そして切る。はいはいはい、オッケーオッケー。羽衣で導きを出て、まあ、ここパスしましょう。はい。警戒もあるか。警戒もオッケーオッケー。まあ警戒もあったら仕方ないですね。ここは食べれないので、まあ一応バフかけながらいくか。でレベルアップする。自分で決める。はい。でひねくれ者を
ちょっともう一回打つか。もう一回打とう。で、静寂いける。ナイス。静寂ナイス。オッケー。オッケーオッケーオッケー。ちょっと味見をするだけだ。はいはいはい、これでオッケー。で、あとはパスっすね。パスしましょう。オッケー、はい。下がってな。さて、味見させてもらう。で、脅迫。まあこれはじゃあここ普通にやめてやめてと、はい、これでいいかな。83寄せるか、まあ、バスティオン打っていきましょう。これでいいわ。オッケー、はい、オッケーオッケーオッケー。でこれ打ちましょう。これ打っちゃっていいですね。はい、命よ。オッケーオッケーオッケー。でここで回復する。でワンドロー、精霊の守り、まああとはパスしましょう。 OK GG イエス。はい、マッチングいたしました。お相手は何これ、なんだこれ、シャドウワイルだけって怖いんだけど。これ、まあこれでいこうか。ひねくれ者いるかちょっとわかんないけど、これでいこう。ちょっとなんだこれ、全く見当がつかない。シャドウワイルだけすげえできそうなのはわかるけど、まあここパスしちゃっていいかな。パスしましょう。はい、で泉出しましょう。ああもう来てるね、セットが。オッケーオッケー。泉出しちゃっていいです。ミストレイスか、なるほどね、そういう感じか。オッケーオッケー。まあここは普通にタコ殴り出さずに、ああいいね、山守りはナイスで来る。オッケーオッケー。空かでいいね。一歩一歩が新しい旅、はい、一歩一歩新しくいきましょう。で忍びる闇闇。オッケーオッケー。オッケーで何かしら入れていく。OK、パスと。でここはしっかりタコ殴り出していって、引っ張りハンティングで取っていけばいいかなと。で脅迫。 OKOK、OK OK、立ち上がると入ってもらいましょう。でお相手はおぞましき、まあここに対してはしっかりと導きのお手手で回復で静寂。 OKOK、OK OK、でパスと。はい、悪くないですね。はい、でここは普通に行きましょう。これでいいですね。 OK、 はい、 OK、 OK、 OK。 んでレースコーラー、まあここは普通にひねくれものものも出しちゃっていいかなと思いますが、出しましょう。はい、カサッと行ってもらいましょう。はい、でこれパスと。 OK、 OK。 でレベルアップ、自分で決める。はい、自分で言ってもらいましょう。であとは引っ張りハンティングしながらでタムケン引ける。こいつマジで強くするっていうのもありだな、タコ殴りボクサーをめっちゃあんこで。タムケン出しましょう。ここは、はい、タムケン一人だ。いい席を頼むよ。ギオタミごちそうしてくれんのか。で虫やばい、マジ、まあ、死にはしないからな、ここ。死にはしねえから、オッケーオッケー、はい、パスと。でパスと。オッケーオッケー。前を向いて。で回復してもらって、で羽衣も引けて。オッケーオッケーオッケー。で下ならしで食べていこう。はい、で星の泉。オッケー、下ならしで食べる。まずな、まずパックンチョしていく。はい、これでオッケー。うん、で返済者惨めだばかりの年過ぎと、まあここ脅迫で、こことここでいいっすね。はい、でこれでいきましょう。はい、これでいいと思います。あとはこいつ引っ張るか。よっしゃやるかと言ってもらいましょう。もやしやろうがよと、これで OK。 はい、 OKOK。 でタムケン引ける。でお相手はそこに対して何をしてくるか。ここ耐えればでかいけどな。恐怖。ここ羽衣でいなしましょう。はい、羽衣でいなしていけばいいから、羽衣でいなす。で占いガマガマ。 OK、 パス。はい、
で、OK。で、OK。はいはい、OK。で、ここ、出しましょう。で、パスと OK。で、OK、OK、OK。で、下流し入る。で、静寂。で、レイコー。占いガマガマだけ。これでいいな。これでいこう。まずいスープはもう勘弁してくれ。で、タコ殴り。スープじゃないよ。飲んじまったのかいと。はい。OK、GG。イエス。はい、試合の方はどうだったでしょうか。はい、久しぶりにね、タムソラを使ってみました。やっぱりね、駆け引きがすごい面白いですよね。うん。スペルマナーを残しての、お相手の行動を予測しながら動いていく。これがね、すごいタムソラを使っていく中で大事だと思っているので、まあそこの駆け引きが久しぶりに使えて、すごい面白かったなというところです。まあ久しぶりにね、そういう風なスペルマナーの駆け引きじゃないですけど、やってみたいなという方がいれば使ってみていただくのもありですし、ソラ傾けんちでね、しっかり食べていくっていう風な、ね、動きもね、強いので、まあ使いたいなという風な方がいれば使ってみてください。はい、今回の試合がジージーと思った方がいれば高評価チャンネル登録のよろしくお願いします。また次回の動画で会いましょう。じゃあね、バイバイ。